した。大変でした。いらっしゃい。君のお家です。じゃあな。どうしようと思ってんの。じゃあなちゃん。おしっこかな。ちょっと違和感あるのかな。待て。よし。新しいの買ってきましたじゃなくて、はい、これあげる。いくよじゃな、いくよ、いこう、はいで、じゃなち。いきますよ。はいで、はいで、はい、来た来た。食べやすい。
いしい。伏せ。ご飯の時は言うこと聞かへんかったのにさっき。はい、いいよ。よし。ももおいしいかい。おいしいな。もうちょっとあげようか。はい。おいしいな。
々言うてる。はい、はい、乾杯。いいですね。はい、チャナ用のみです。チャナ、待てやで、待て、待て、まだやで、待てやで、待てやで、待てやで。よし。おめでとう、チャナ、1歳。あ、どこ行っちゃう？押さえてあげよう。おいしいか？チャナくん1歳おめでとう。おいしいか。これはチャナが食べてもいいケーキだよ。ケーキが暴れます。こんなもん食べられへんもんな、普段な。転がった。耳にクリームがついてるんやけど、どうやって耳につけた？おいしいな、チャナ。すごい暴れっぷりやな、食べ方。チャナくん1歳おめでとう。あ、すごいわ。